令和元年11月2日大阪エキスポフラッシュフィールドにて2019関西高校アメリカンフットボール選手権大会クリスマスボールトーナメント1回戦大手門学院高校対総統高校の一戦が行います。試合開始13時30分キックオフ予定です。ただいまから試合開始前のコイントスを行います。左側、手前側、バックスタンド側になります。ホワイトのユニフォームが広島代表総督高校、右側カラーのユニフォーム、エンジのユニフォームが大手門学院高校です。大手門学院高校は大阪のから選抜されております。大手門キックオフ、総督リターンで試合が始まります。クォーターバック4番プレイアクションからパスを投じようとしましたが、これを大手門学院79番が QB サーク。大手門リターン2番、タッチダウン。パントリターン2番、パントボールをキャッチし右サイドライン際を駆け上がり、そのまま独走ヘンドゾーン飛び込みタッチダウン。大手門6点獲得。中央へのランプレー、キャリアは10番。パス成功、パスだ。クォーターバック4番ドロップバックからランニングバック10番にパスを通しファーストダウン獲得です。クォーターバック4番オプションプレーから自らキープ、パス成功、ファーストダウン。11番リバースプレーで右オープン展開、プレーナンバー1-18、総統高校相手陣29ヤードからセカンドダウン内。パス成功、タッチダウン。クォーターバック4番ドロップバックからオイルシーバー15番のロングパス、これを15番キャッチしエンドゾーン飛び込みタッチダウン。総統高校6点獲得。ランニングバック2番ハンドオフから左オフタックルを突きファーストダウン獲得です。タッチダウン。クォーターバック12番ドロップバックからワイドレシーバー13枚のロングパス、このパスを13番キャッチしそのままエンドゾーン飛び込みタッチダウン。大手門学院高校6点獲得。ナイスダウン、ファーストダウン。総督ファーストダウン。スロットバック14番リバースプレーで右オープン展開、ファーストダウン獲得です。インターセプト。クォーターバック4番ドロップバックからロングパス、しかしこのパスをレシーバーがマフ、そのマフしたボールをキャッチしたのは大手門学院24番。インターセプト、先制攻守交代、ターンオーバー。
大手門学院ファースター大手門学院ファースタッチダウン。浪速区にはハンドオフから右オフタックルを駆け上がり、そのまま独走エンドゾーン飛び込みタッチダウン。大手門学院6点獲得。浪速区10番ハンドオフから左オフへの展開ラン。ファーストダウン。総督ファーストダウン。タッチダウン。クォーターバック4番エンドゾーンへのパス、一旦は弾かれましたが、この弾かれたボールをキャッチしたのは総督。16番タッチダウン成立です。総督6点獲得。インターセプト。クォーターバック4番再び16番のパス、しかしこのパスを取ったのは大手門18番。インターセプトで攻守交代です。ターンオーバー。大手門学院ファースター。何を9番ハンドオフから中突破、ファーストダウン獲得です。何を9番トスを受け左オープンへのスイープラン。タッチダウン。クォーターバック12番ワイドレシーバー16番へのクイックパス、これを16番キャッチしエンドゾーン飛び込みタッチダウン。大手門学院6点獲得。中央へのランプレー、キャリア10番総督高校ファーストダウン。ラジオ10番トスを受け左奥へのスイープでファーストダウン獲得です。フランカー14番リバースプレーで右オープン展開、約9ヤードゲイン。ここでボールをファンブル、ファンブルをしたボールを抑えたのはどちらか。大手門高校が抑え、大手門学院にボールが当たります。大手門、ターンオーバー。大手門学院ファースター。何枠5番ファースナイスラン。ファースター。大手門学院タッチダウン。フルバックの中央へのダイブプレー、キャリア47番。大手門学院6点獲得です。タッチダウン。クォーターバック10番ワイドレシーバー18番へのロングパス、このパスを18番キャッチしエンドゾーンに飛び込みタッチダウン。大手門6点獲得。総督ナイスです。ランニングはハンドオフからランをしようとしましたが、これを総督58番がチャージしロス。インターセプト。
クォーターバック10番ここでパス、しかしこのパスを取ったのは総督14番インターセプトで攻守交代です。ターンオーバー。ランニングバック10番ハンドオフから左オープンを突き約6ヤードゲイン。総督ファースター、ファーストラン、何枠28番リバースプレー右オープン展開しファーストラン獲得です。パス不成功、エンドゾーンへのタッチダウンパスとなりましたがこのパスはカットされパス不成功。ここで試合時間がなくなりました。試合終了となりまして大手門学院42点、総督高校7点、大手門学院高校の勝利です。Thank you.